阪神とオリックスの差が激しい理由。なんなの？どっちが多いとは言わんが。阪神ファンはすげえよな。近鉄ファンがはいまだにあの帽子かぶって天王寺あたりヨロヨロしてるのよ。おう。阪神ファンには、新タイガースが好きな人と阪神ファンであることが好きな人がいるから。猛牛会員は死ぬまで猛牛会、オリックスなんぞ知らん。そりゃ、もうオリックスに近鉄要素ないしな。